アヒル川で行く日本半周の旅長崎編津金の滝ダム湖を眺めながら滝を目指す。そしてまさかのホラートンネル、またかよとなりながらどんどん奥へ進む。真っ暗だ、さらに暗くなると見せかけてすぐに終了。よかった。しばらく進むと滝を発見。降りてみると透明な水が迎えてくれる。そして神聖な滝、圧巻だ。感動しつつさらに進む。なんと滝の裏に入れそう。修行気分を存分に味わった後は道の駅夕日が丘外目で夕日を眺めながらお弁当を食べて、今日はお休み。トンビさんもいます。